ごいやる気だね。初めてのね、動画を撮りますよ。頑張ろうね。すごい集中してるね。じゃあ、アイコンタクトからね、まず、はい。でや、さあ、いいか、いいかだね。落ち着いてるね。さあ、いいか。ね、おやつの方見たけど、ちゃんと自分から目合わせてきたね。どうする？どうするかな。でや、さあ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 。さあ、ね、お目目合わせて、自分からね。さあ。さあ、いいか。さあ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 。さあ。今上手だったね。じゃあ次お名前呼ぶよ。でや。でや。そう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 。ね、目線がじろってこっち見たね。でや。そういこう。そう上手。そうそうそう。でや。そういこう。ね、すごい上手。ね、お目目が大きいからよくわかるね。はい。じゃあ次、ハンドターゲットいきますよ。ね、お花を、手の甲にチョンしたら正解です。じゃあおやつまず持ってやるね。はい。チョン、そう上手、そうそうそう。はい。チョン、そうそうそう。もう持たなくても分かってるよね。はい。チョン、そう上手に花チョンできるようになったね。チョン、そうそうそう。最初のうちは手かけてきたり伏せてみたり多かった。ね。チョン、そうそうそう。すごく上手にもかけるね。チョン、そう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 。そういい子。はい。じゃあ、そう、はい、もう一回、じゃあ。そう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 、2連続もできちゃうね。はい。じゃあ、いい子。そうそうそう。はい、じゃあ、そう上手。すごい、ブチュって鼻つけてくるね。そう上手。そう。じゃあね、ティア君入園する前からね、伏せもお座りもできますが、ちゃんと言葉でできるかな。まずハンドシグナルからいきましょう。ね。はい。じゃあ、これがお座り。そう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 だね。そう。はい、そうそう、ハンドシグナルもよく覚えたね。じゃあ次、付箋いくよ。ね、そう上手、そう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 。ね、言葉も分かってるけど、ね、分かんなくなっちゃった時は、ハンドシグナルが有効です。そう上手。ね、ピコって伏せるね。そう、いいよ。ここそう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 だ。ね。じゃあ今度言葉でいこう。じゃあ、デア君は英語のコマンドは分かってるのかな？ Down。あれ？ Down。そう。Sit。そういこう。そうだね。いいね。Down。Down。あれ？ Down。そう。Sit。Sit。そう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 。上手。じゃあ次は日本語でいくよ。伏せ。伏せ。そういこう。そうそうそう。お座り、そうだ、いいね。伏せ、そう。お座り、そうだ、そう上手。ね、上手にできたね。じゃあ最後、得意中の得意、ハウスで終わりにしますよ。ね、もうね、言葉だけでバンバン入りますね。はい、こっちだよ。よし、入りたくてしょうがないんだよね。よし、ほら入っちゃった。ほら入っちゃった。まず出てきて。はい、でよし、こっちか。ここだよ。はい、よし。早く早く。そう、いくよ。ハウス。そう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 。はい、よし。そう、いいね。ハウス。そう、上手。よし。そうだ、いいね。ちゃんとよしって言われるまで中で待ってるのね。ハウス。そう、いこう。そう。よし。そうだ。上手だね。ハウス。そうだ。そう。よし。で、いいねよ。今食べたよ。はい、よし。そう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 。じゃあ最後一回一発決めて。